都の城跡はアイヌア川の中流域においてアイヌ川と合流する地点の北側に位置する海抜70メートルの小高い丘に作られた山城です。クルワを中心とした広大な縄張りを持つ山城で、戦国初後期の地域の在地領主である堀内氏義によって築城された可能性が高いとされています。都の城の縄張りには岩盤を深く削った大規模な堀切りがあり、7箇所以上もある曲輪の中には天守台上の主閣や居住跡と考えられるものも確認されています。これだけの造りを持つ城は熊野地域でも赤城城、鬼ヶ城に次ぐものであり、歴史的、文化的にも非常に価値の高い城であると言えます。麓から登ってみました。山頂の曲輪まで徒歩20分ほどで着くことができます。各所登山道は整備されていて、比較的安全に見学をすることができます。敷地内には文明13年の船形地蔵が置かれています。しばらく登ると広大な中央曲輪郡にたどり着きます。墓地に隣接する斜面に畝状空堀群が明瞭な形で残されています。どのような目的で築かれたかは不明ですが、土塁で囲まれた升形空間が現在も残っています。城内各所には石積みが残されていて、特に北側に築かれた石積みは高さ、長さともに大規模なものが残されています。紀伊属不動紀には天正13年に豊臣秀吉の臣下堀内氏義の手によって建てられたとの記述があります。しかしこの書物は天保10年に完成の江戸時代に書かれたものであるため、真相は不明です。山頂の曲輪郡からは眺望を楽しむことができます。また山頂部の曲輪の側面には多くの石積みを見ることができます。山頂部から西に降りていくと、西側の尾根を断ち切る連続堀切りを見ることができます。驚くべきは岩盤を削って堀切りが築かれていて、周囲には畝状空堀群も確認することができます。
大規模な熱量を持って築かれたとも思える謎多き城跡、都城。地域の皆様によって守られながら、都城は今も熊野の町と共に生き続けています。